続いております。波の状態によりましては、時折船体が大きく動揺する場合もございますので、ドアの開閉時や船内歩行の際には十分ご注意ください。乗用車、大型トラック、オートバイにてご乗船のお客様にご案内申し上げます。お車などを駐車されました車両交換は、出航いたしますと、規定により入港まで立ち入りが制限されます。貴重品、お薬、お財布、携帯電話、充電器など、船内にて必要な荷物は、出港までに必ずお部屋までお持ちください。お客様へ売店よりご案内申し上げます。ただいま4階にございます売店
ます。